100% 国産小麦を愛する一晩工房の北見店長です。今回もよろしくお願いします。お願いします。あ、ゴールデンウィークはどうでしたか？ゴールデンウィークは盛り上がりましたよ、店も。はい、ちょっとこう天気が悪かったんですけど、はい、本当に雨の中お客様たくさんの方に来ていただいて、うん、やっぱキャンペーンとかが功を奏してるんですかね、はい、どうなんでしょう。なんか皆さんに少しでも還元できたらなという気持ちでやっているんですけれども、うん、はいはい、すごく15ポイント貯めたお客様もご商品をとても喜んで持って帰られていましたし、うんうん、またね次のキャンペーンもチャレンジしてもらいたいなっていう感じではあるんですけれども、はい、まあどこのね飲食店も、まあ、原材料が上がったりと厳しく、うん、なんかコロナの影響でいろいろ閉店するお店もありますね。またもっと雨上がり消したいの宮迫さんの宮たこ、たこ焼き屋さんが閉店するっていうことで言ってましたね。あ、もちろんなんか影響はゼロではないと思うんですけど、うん、そんなにコロナの影響は一般工場受けてないですけどね。ああ、そうなんですね。飲食店なんかコロナでやっぱ影響を受けてるっていうのよくニュースになってますね。言われますけど、うん、普通にお客様たくさん来られますし、はいはい、うん、コロナだから厳しいですって感じじゃ全然ないですね。閉店されてらっしゃる方は何かしらの、うん、なんか大きな理由があったり、なるほど、うん、なんか例えばもう材料の重要な材料の取引先が潰れちゃったとか、はいはい、まあ、それかいろんな理由が本当に重なりに重なってダメになっちゃったのかとかあるかもしれないんですが、一晩工場はちょっと今のところもうたまたまラッキーなのか、うんうん、おかげさまでいい感じに来ております。うん、あ、じゃあもう閉店するお店はもちろんコロナの影響も一つの要因としてはあるけども、うん、それ以外の要因もあるかもしれないってところか。コロナじゃもうないんじゃないかな、コロナだけじゃないんじゃないかなと、はいはいはい、なんか理由としては一番言いやすいですけどね。ああ、そうだね。もうさすがにコロナとは言い、逆に言うとちょっと恥ずかしいかもって。あ、そうなんだ。思っちゃいますね。なんかうーん、実力不足とは言いたくないじゃないですか、ね。はいはいはい。まあ、経営ってもうそういうもんだもんね。そう、経営って本当に飲食に限らずさ、経営って不確実性が高い、その経営をさ、いかにそのいい時と悪い時とを考慮してさ、長く続けるかが経営だからさ。そうですね。で、今ちょっと難しい段階だと思うんですよ、確かに。まあ確かにね、あの好景気と言われる時とかから比べると、うん、みんなお財布の紐も、まあ、硬いし、硬いとか原材料上がってるとか光熱費上がってるとか、なんか状況的には確かに難しいタイミングではあると思うんですよね。実力不足でしたとはちょっと言うのもちょっと微妙ですもんね。まあ、一般的にはそのちょうどコロナが始まった頃にお店をオープンして、そうですね、うん、で今年で4年目、今年の年末で4年目に入る段階です。なるほど。はい、なんかその経営において長く続けるためにやってきた秘訣みたいなのあったりするの？うん、そうですね、うちも本当に厳しい時も実はあったり、うん、間違いなくコロナの影響を受けたりもありました、うんうんうん、その波っていうんでしょうか、はいはい、お客様がすごいこう来られる時と、うん、皆さんがこう地方に出られて、うん、本当に千葉にほとんど人がいないぞみたいな影響とか、うんうん、まあ、そういうのは確かに受けてはいるんですけれども、はいはい、資金繰りをする軍資金は大事なんじゃないかなと。あ、なるほどね。そこは重要だなとは思います。はいはい。まあ、これお店に限らずだけどさ、まあ、よく、まあ、売り上げ上がったりとか景気よくてさ、うん、収入が増えるとさその分使っちゃったりもするけども、うん、そういうのは、うん、まあ、よろしくないってことだよね。つまり余剰金としてしっかり会社に貯めておいて、ね、うん、何かあった時のために使えるお金をしっかりと留保しとくっていう。でも勝負するときやっぱ投資しないとダメだし、まあそれはそうだね、うん、このバランスが難しいんですが、うん、一晩工場はまあ今のところはなんとかなってるなっていうところ。そこら辺のなんか見極めはどうしてるの？今は貯めとこう、今は攻め時だみたいな。ただやっぱり自分で決めないっていうのはいろいろ相談したり勉強したりす
するっていうのは大事ですね。お、誰かに相談するってこと？そうですね、やっぱより経験値積んでる人とか、うんうん、自分とは全く違う意見を持ってる人とか。あー、なるほどね。うん、自分にないものを、はいはい、その感情でね、こう、うん、理論、あ、感情で話すんじゃなくて、うん、まあ、しっかり理論立てて話できる人に話をする、うんうんうん、他の事業されてる社長さんとか、うん、からちょっとご意見いただいたり、はいはいはい、まあ、結局でも最終的に決めるのも自分ですし、はいはいはい、やるのも自分なんで、も最後は自分を信じて、うんうん、選択するしかないと思うんです、うんうんうん、ただなんかやらなきゃ何も結果わからないので、まあそうだね、はい、あんまりリスクがないことはとにかくやった方がいいんじゃないかな。ああ、なるほどなるほど、はい、あんま考えすぎても良くないってことだね。そうですね、考えすぎて動けないんじゃ、うん、何の検証にもならないので、はいはい、まあ、不安で不安で動けないっていう人はもったいないななんて思っちゃいます、ね、なるほどね、うん、ここまで見てくださった方皆様ありがとうございます。この動画が面白いと思ってくださった方はいいねボタンとチャンネル登録の方もよろしくお願いします。はい、それではまた次回お会いしましょう。おつぱんです。